工事完了しました。これもともとがグレーの色のガラスなんですけれども、あまり違和感はないですね。新しいガラスなので多少の色味の違いは心配していたんですけれども、特に違和感なく見えるかなと思います。お客様にも喜んでもらえたようでよかったです。